願いいたします。今日は大乗仏教の戒律という題で、考えてまいりたいと思います。白隠禅師は枕元に薬があれば必ず病人だと言っております。健康なら薬はいらないということです。戒律も同じで、結論を先に申しますれば、禅では最後は戒律も捨てるということです。これがポイント。誤解がないように、説明はしないといけないと思います。大乗仏教が、インドでできた頃、2世紀、3世紀頃は大乗仏教には戒律はなかったという研究者があります。それは違います。奥原光は先にも動画でご紹介いたしましたが、それは大乗仏教だけです。これは戒律ではなくて自主的なその信者のための仏教の教えというか、自発的行為というか。で、大乗仏教にもですね、ご存知の通りたくさんの宗派がありますので、その戒律を否定する宗門も確かにあります。それはそれとして理由があるわけであります。ご存知、鑑真和上ですね、聖武天皇の要請を受けて、唐から、誤解も難破しながらですね、ようやく日本に来て、そして日本に正式な受戒を伝えたと。で、鑑真は四分律の専門家とされております。四分律というのは、上座部仏教の戒律と全く同じです。在家信者には8歳戒または誤解が説かれておりますので、これは上座部仏教の信者なんと全く変わらないんです。で、上座部仏教の戒律のあり方で、私ども大乗のものを学ぶべきことはもちろんたくさんあります。毎月の満月の日はポヤデーと申しまして、肉屋さんと魚屋さんと酒屋は休みです。レストランもお酒は禁止です。この習慣は大乗仏教の国にはありません。在家の人たちも毎日はそれは無理ですから、魚屋さんに魚を殺すなとか、肉屋さんに屠殺するなと言ってもそれは無理ですので、でも月に1回、バヤデが2回ある月もありますが、お休みしようと。そして5月の満月の日がビサックバヤデ、ブッダの誕生日、それから浄土へお悟りを開いた日、それから涅槃に入った日、これが5月の満月の日とされております。これは大乗仏教の記述とまたちょっと違うんですけども、ともかくもこれは盛大なお祭りです。もちろん肉屋さんもお酒屋さんも休みです。6月はポソンパヤデイ、仏教伝来の記念日です。この日も盛大なお祭り、国を挙げてのお祭りですけれども、この日をですね、そういうことです。肉屋さん、酒屋さん、魚屋さんはお休みです。ですね、こういうことは大乗仏教にはありません。多分台湾もないと思います。ただ、うちの祖母が言ってたんですけれども、お盆は虫を殺しちゃいけないよ、セミを取っちゃいけないよとこ言ってたんですね。私が小さい頃ですね。カブトムシ取ってきたり、クワガタ取ってきたり、してました。お盆にはそれしちゃいけないと言われてましたね。話は元に戻しますと、禅の戒律は十十金戒と呼ばれておりまして、決めても、今日はその十を一つ一つ詳しく述べることは控えますけれども、戒律は本来自分に備わっていると、自分に備わっているというのが禅の立場です。
上座部仏教ではダーマは自らに備わる規範ですから、これ戒律と同じです。ダーマは自らに備わる規範、これと同じですから、立場としては極めて同じだとこう言われます。例えばですね、生き物を殺しちゃいけない、ね、殺生はいけないとこういう意味ですね、まあ、戒律の第一でございますが、禅ではですね、これを殺さないだけではダメ、生き物の命を生かすという、そこが一番大事なんですね。その人間は生き物を殺さないで生きていけないんですよね。生きていけない。その生きていけないところに、申し訳ないなという気持ちが湧いて出てこなきゃいけない。で、せっかくいただいた命だから、これを生かして使っていこうということですね。ワクチン注射、まあ、今 の, そのコロナワクチンは別としましてね、多くのやっぱり犠牲を払って、作られているわけですね。そのことを自身の心に気づくということです。で、信仰心の厚い人にですね、人のものを盗むな、あるいはですね、嘘をつくなって言う必要がないわけですよ。その言う必要がない、何々するなという必要がない。そのような正しい生活にはですね、あえて戒律は必要はないと。でも最初から軽んじてはいけませんですね。入門したての頃からですよ、まだ若い頃からですよ、そう全く戒律を無視した生活はそれは間違いになります。悪いことはしないでいいことをすると、まあ口で言うのは大変すぎたんですが、まあ、実行するのは大変難しい。で、最初に戻りますと、究極は戒律をいらない、戒律はいらない、まあ、そこまで人間が完成すると言いますか、穏やかになると言いますか、そこが結論目的です。はい、今日は大乗仏教の戒律について